どうも作曲家のトイドラです。今回は芸大和声におけるコード進行の表記方法について解説していこうと思います。僕のやってる音楽ガチ分析動画の中では、こういう風にジャズ方式のコードネームと芸大和声方式の和声記号っていうのを2段で書いてるんですね。で、このジャズのコードネームの方はネットで調べてもいくらでも情報が出てくるんですけど、芸大和声の和声記号の方が全然網羅的に解説しているサイトとか動画ってのが見当たらないので、今回解説してみようと思います。初歩的なところからめちゃめちゃ難しいところまで全部一気に解説しようと思います。それでは早速 C メジャー8長調で考えていこうと思います。芸大和声ではノンダイアトニックコードをこういう風にただの数字で表すんですね。1、2、3、4、5、6、7と。ジャズのコードネームは一個一個わざわざこれは C メジャーだと。で、これは D マイナーだと。メジャーとマイナーを区別して表記しますよね。で、これは B ディミニッシュだと。芸大和声では和音の形っていうのは関係なく、ノンダイアトニックコードだったら全部ただの数字で表しちゃいます。で、これは単調でも同じです。C マイナー、破単調で考えた時にも全く同じことが言えます。1の和音、2の和音、3の和音。で、これはさっき C メジャーだった時とは違う和音になってますよね。1の和音は C マイナーに、2の和音は D ディミニッシュになってるんですけど、調が変わったとしても、ノンダイアトニックであれば1、2、3というふうに表します。で、1個だけ特徴的なのが、単調の場合に5の和音っていうのは2種類あるんですね。和声的単音階の5の和音、そして自然単音階の5の和音です。それぞれ G の和音と G マイナーの和音になるんですけども、芸大和声では和声的単音階の方がメインに考えられますから、こっちの和声的単音階の5の和音の方がただの5の和音。自然単音階の G マイナーの和音の方はマイナス5という風に書きます。はい、ここが最も基本的な部分ですね。で、今度はセブンスコードに行くわけなんですけど、第7音が追加された場合、右下に7という風に書くんですね。で、ノンダイアトニックのやつは全部、1度七、2度七、3度七は、あとこう7つければいいだけ。簡単ですね。で、これは単調でも一緒です。細かいんですけど、ここで7って書くのは真横じゃなくて右下なんですね。なんで真横に書いちゃいけないかっていうのはこの後すぐにわかります。そして、セブンスだけじゃなくてナインスコードも出てきますね。9という風に書くだけです。ただの5の和音、5度七、そして5読ですね。で、これは5の和音以外でも同じです。ただの1の和音、1度七、1度9の和音という風になるんですけど、1の和音の場合はね、メジャーナインスになるわけです。5の和音の場合はドミナントナインスになってますけど、結局、これは共通ですね。ノンダイアトニックである限り、ごちゃごちゃしたことは書かないんですね。ここがジャズのコードネームとの大きな違いですね。芸大和声の表記方法では、調と和音っていうのを密接に結びつけるので、この調の中のこの和音ですよという風に書くんですね。それに対してジャズのコードネームは別に調とか関係ないと。とにかく、ルートがどこにあって、こういう形の和音だと。C のメジャーナインスだっていう風に書く。ジャズのコードネームの方が絶対的な書き方。芸大和声の方が調に従っているので相対的な書き方だという風に言えると思いますね。はい、そして次なんですけれども、展開形の表記方法です。展開形ってのは、ルートの位置が変わってしまう。要するにオンコードですね。例えば C メジャーコードの場合、ルートが C にある一番基本的な形、これは基本形と言うんですけど、何もつけないただの1の和音です。これが第3音がルートに来た場合、第1展開形、1点ということになって、1の和音の右上に1と書きます。で、第5音がルートに来た場合は、第2展開形ということになって、右上に2というふうに書きますね。この展開形を表す数字を展開指数と言うんですけど、この展開指数を書くために、このセブンスとかナインスとかのこの数字っていうのは右下に書く必要があったんですね。実際こういう風に、ナインスコードの展開形を書く場合は数字が2個出てきますね。ただの誤読、そして誤読1点、91という風に書かなければいけません。誤読の2点。で、ナインスコードの場合はさらに上がありますね。第3展開形、第4展開形というのもあります。それぞれ第7音がルートに来た場合、第9音がルートに来た場合ですね。で、これは単調だろうとなんだろうと一緒ですね。単調 C マイナーの場合、誤読の和音というのは、ジャズ的には G7 スフラットナインスという和音になってしまうんですけれども、これも、芸大和声だったら一発、誤読と書けばいいだけです。で、全部同じように展開形も書くことができます。はい、そして、芸大和声では、和音の根音を省略するということを考えます。例えば5の和音の場合、ソシレファっていう和音なはずなんですけども、ソシレファのこのソの音を省略して、シレファっていう和音だとして考えるんですね。根音を省略しましたという記号がこの斜線です。例えば5度7の和音、G7 スの和音の根音を省略した場合、和音としては B ディミニッシュになるんですけども、
5度七一点根小、斜線を引くと。こういう表記方法をするんですね。根音省略形態の場合、根音がそもそも存在しないので、基本形が絶対に取れませんから、必ず展開形になります。5度七の根小1点、5度七の根小2点。で、5度9の根小みたいなこともできますよね。はい。で、ここからちょっとレベルアップして、転調の話が入ってきます。まず、準固有和音というものの話をしていきます。C メジャーの時に C マイナーの和音を使う場合の表記方法です。ノンダイアトニックコードが出てきているんですけれども、これは C マイナーの時のダイアトニックコードですね。芸大和声では部分転調として一瞬だけ C メジャーなんだけど、同種単調である C マイナーの和音を借りてくる、借用するっていう概念があるんですね。こういう部分転調のことを借用和音というふうに言うんですけども、借用和音の表記方法というのがあります。長調の時に同種単調の和音を借りてくる。この同種単調の和音のことを準固有和音というふうに言うんですけれども、和音記号の左側に丸をつけるんですね。準1の和音、準2の和音、準3の和音と。要するに結局ノンダイアトニックコードではあるんだけど、C マイナーのダイアトニックコードを考えてるだけ。結局はダイアトニックコードをベースにして考えてることは変わりがないんですね。そして逆に、単調の時に長調の和音を借りてくると。この単調から見た時の同種長調の和音を同種固有和音というふうに呼ぶんですけれども、これは三角の記号をつけます。三角1の和音、三角2の和音とこういっぱいあるわけですね。さあ、どんどん行きましょう。そして、C メジャーの時をもう一度考えてみて、C メジャーの時のダイアトニックコード。1の和音は C メジャーでしたよね。2の和音は D マイナーでしたね。こういう風にダイアトニックコードにはメジャーコードとマイナーコードがあります。この時、メジャーコードをマイナーにしちゃったと。長和音を単和音にしちゃった。単化しちゃった時の表記方法があります。このマイナスという記号ですね。C メジャーコードをマイナーにしちゃった。マイナス1の和音です。で、それとは逆に、D マイナー、このマイナー、単和音を長和音にしちゃった、長化しちゃった時の和音が、このプラスという和音ですね。本当は2の和音っていうのは D マイナーなんだけど、D メジャーにしちゃったという時にプラス2と書きます。で、同じように、3の和音、これは E マイナーだったんですけども、長化したので、プラス3の和音。4の和音は F メジャーだったんですけども、これを単化したので、マイナス4の和音。で、同じように、この G マイナーはマイナス5。A メジャーはプラス6という風に書くことができるんですね。で、7の和音は B ディミニッシュでした。長和音でも単和音でもないので、長化することも単化することもできません。なので、プラス7とかマイナス7っていう和音は存在しません。で、当然 C メジャーの時は、例えばね、1の和音っていうのは C メジャーですから、そもそも長和音ですよね。だから C メジャーキー、波長調の時にプラス1の和音っていうのは存在しません。同じく2の和音っていうのは D マイナー、もともと単和音なので、マイナス2の和音というのは存在しません。この辺からちょっと話が難しくなってくるんですね。もともとその長のある和音が長和音なのか単和音なのかを把握していないと記号の意味がわからなくなってきます。はい。で、同じことを単調でも考えてみましょう。C マイナーですね。C マイナーキー、破単調における1の和音っていうのは C マイナーコードでした。この C マイナーコードを長化して C メジャーにしたのがプラス1の和音です。で、単調における2の和音っていうのは、これは D ディミニッシュ。ディミニッシュなので、長化することも単化することもできません。3の和音に行きますと、3の和音は E フラットメジャーの和音でしたね。なので、これを単化した和音、E フラットマイナーがマイナス3の和音という風に書くことができます。4の和音は F マイナーでした。で、これを長化するとプラス4になりますね。で、5の和音なんですけど、単調における自然単音階の5の和音。つまり本当の意味で何もフラットもシャープもつかないダイアトニックな和音っていうのは、もともと G マイナーなんですよね。ただこの芸大和声では、和声的単音階を主体に考えているので、もともとこの G マイナーだった和音を超過した G メジャーの和音を、もともと普通に5の和音というふうに呼んでるので、別にプラス5とかって書く必要はありません。で、逆に G マイナーの和音の方をマイナス5というふうに書くんですね。ここだけちょっと例外。で、あとは同じですね。6の和音はもともと A フラットメジャーの和音だったんですけど、これを単化した A フラットマイナーの和音がマイナス6と。で、7の和音も一緒です。で、単調においては、このプラス1の和音、結構よく使うので名前がついてます。ピカルディ1と言います。単調において、このプラス1の和音に最後解決することをピカルディ終止というふうに呼ぶんですね。抜けたような明るい響きになります。こういう感じですね。こうですね。今 C マイナーだったんですけど、最後 C メジャーに解決しちゃいました。これがピカルディ終止で、この時にはプラス1の和音を使うんですね。
そしてこのプラス4の和音もよく使うからドリア4という名前がついてます。ドリア戦法の4の和音という意味なんですけれども、このドリア4の和音というのは、ドリア4を5、1っていう順番で使いますね。こういう和音進行です。ただの4の和音を使うとこうはなりませんね。こうなるんですね。ドリア4の和音っていうのもこういう風に使うことができる和音です。で、実は上で話した準固有和音と、ここで話した、超化した、単化したっていうこのプラスマイナスの記号をつけた和音。場合によっては同じ和音になっちゃうんですね。例えば、この準1の和音とマイナス1の和音っていうのは同じ c マイナーコードですね。で、これを準1と書くか、マイナス1と書くか。これは場合によります。同じく、この f マイナーの和音を準4と書くのか、マイナス4と書くのか。この辺は場合によるんですね。はい。で、ここまでついてこられてるでしょうか？この丸記号、三角記号とプラス記号、マイナス記号っていうのの違いを理解しておいていただいて、次にそれが組み合わさって現れる和音が出てくるんですね。さあ、これはちょっと複雑なんですけど、まず C メジャー、波長長で考えていきます。C メジャーキーで考えたときに、準固有和音をまず考えるんですね。例えば、準3の和音を考えましょうか。準3の和音っていうのは、E フラットメジャーの和音になるはずですよね。この E フラットメジャーの和音を単化するんですね。E フラットマイナーにすると、これは準固有和音をさらに単化しているので、丸マイナス3という和音になります。そして同じく、6の和音、準固有和音の準6の和音。これは A フラットメジャーになるんですけども、この A フラットメジャーを単化した場合、丸マイナス6という和音が出てきますね。こういう風に、丸とマイナスっていうのは複合することがあります。で、ここで、賢い人は疑問に思うはずです。丸プラスはないのと。例えば4の和音、準4の和音を考えて、それを超過した和音っていうのは、丸プラス4だという風に言えるんじゃないかと。ただ、実は別に丸プラス4ってやったとしても、まず4の和音を準固有和音にしますね。こうなります。F マイナーの和音。で、F マイナーの和音を超過します。はい、F メジャーになりました。これ、丸プラス4の和音は普通に結局、ただの4の和音と同じ和音になっちゃうんですね。丸プラス和音は別に考えること自体はできるんですけど、結局、元々の和音と同じになっちゃうので無意味なので考えません。はい。で、これが当然単調にも言えるんですよね。2の和音、単調における同種固有和音としての2の和音を考えると、三角2の和音ですね。D マイナーになるんですけども、D マイナー、この和音を超過した D メジャーの和音は三角プラス2の和音になります。同じく三角プラス3の和音や三角プラス6の和音ってのがあります。で、三角マイナス和音がないのかというふうに言われたら、さっきと同じ説明をするわけですね。結局、元の和音と同じになっちゃうから、三角マイナスっていう和音はありません。で、ここがね、この音大生でも苦労するところなんですよね、理解。丸三角プラスマイナスっていう複雑な表記方法を芸大和声ではしなければいけないんですね。これは、あくまで和音を相対的に超と結びつけて考えようとしているために、こういう複雑なことになっちゃうんですね。ただこういう複雑な表記方法でしか分かってこないこともあるので、ジャズみたいによし、A フラットマイナー終わりって書いて終わっちゃうのも、それはそれであんまり良くない。芸大和声は、これはこれで非常に大きなメリットだなというふうに思います。はい。で、ここまでが部分転調の話で、ここから本格的な転調の話に移っていきます。まずここにね、C メジャーキー、8丁で、ただの251を書きました。で、これが転調するとどうなるかと。C メジャーキーなんですけども、これが G メジャーのキーに、つまり属調に転調した場合どうなるか。こういう場合、ジャズの表記ではやっぱり普通に和音を書くだけなんですよね。なんですけど、芸大和声っていうのは、和音と調を結びつけて書きますから、調が変わったよということは必ず明示しなければいけません。なので、左上に5って書いて、カッコの中に転調したよっていう和音を書くんですね。これが転調の書き方です。5カッコ2、5、1ですね。で、もしくは、カッコで書くのがめんどくさいと。別に、どうせ転調してる部分なんて一瞬しかないんだから、わざわざカッコで書きたくないという場合は、このね、気持ち悪い記号を使うんですね。和音の上にちっちゃく5って書くんですよ。これが、属調、5調に行きましたっていう記号になります。5調の中の2の和音。5調の中の5の和音。で、こういう書き方をされた和音のことを本当は、5度の5度、5度の2度っていう風に呼ぶらしいんですけど、
なんか、ドっていうのが2回出てきたら分かりづらい気がするので、僕は5丁の2、5丁の5っていう風に勝手に呼んでます。で、この時にこういう5丁の2とか5丁の5みたいな、各音度長の中のダイアトニックコードのことを副次固有和音という風に呼ぶんですね。あの長の中のあの和音っていうことです。で、この5丁の5の和音っていうのは、当然5丁の中の5の和音なので、5の和音に向かって解決してますよね。で、同じく4丁の5の和音は4の和音に向かって解決するみたいな、そういうことが言えます。はい。で、こういう風に転調を書くので、家族調である4丁に転調した場合もこういう風に書けるんですね。で、今、なんか普通に5丁とか4丁とかっていう言葉を使ってしまったんですけど、まずそもそも芸大和声における転調の概念を理解しておかなければいけません。芸大和声では各音度調という概念を考えるんですね。例えば今は C メジャーです。そうすると、主調は当然 C メジャーキー波長調なんですけど、5調っていうのは何かっていうと、5の和音が主和音になるような調のことです。5の和音っていうのは G メジャーコードですよね。なので、5調は G メジャーキーになります。同じく4調。これは4の和音が F メジャーコードであることから F メジャーキーであるということがわかります。ってことは、2調っていうのは2の和音が D マイナーコードであることから D マイナーキーになるんですね。主調が C メジャーの時に2調は D マイナーです。D メジャーキーではありません。同じく3調は E マイナーキーですね。6調は A マイナーキーです。で、7調は存在しません。なぜなら、B ディミニッシュ。これはメジャーキーでもマイナーキーでもない。主和音になれない和音ですから、7調ってのは存在しないんですね。同じく単調の時には2調が存在しません。さあ、そういうわけで、ここ、2調に転調した場合はこうなるんですね。C メジャーキーの251。これは当然、長調の251だったんですけど、2調に転調した時には単調の251になります。で、同じく3調に転調したバージョン。6調に転調したバージョン。このようになるのがポイントですね。長調と単調なので使ってる和音が変わるんですよね。251の2の和音がマイナーセブンスからマイナーセブンスフラット5に変わっているという風になるんですけど、結局表記は2度7の和音、2度7の和音と表記は同じなんですね。はい。で、同じことを単調でも考えます。C マイナーキー、単調の場合、これを転調させていきます。で、属調である5調の場合、こうなるんですね。で、おい待てよと。5の和音は G メジャーだったはずじゃんと。賢い人なら突っ込み入れると思います。単調における5の和音ってのは G メジャーじゃん。だから G メジャーキーに行くはずじゃないのと思うかもしれないんですけど、ここだけは例外なんですね。転調の時だけはあくまで自然単音階を想定するので、単調の5調は単調です。C マイナーキーの5調は G マイナーキーなんですね。はい、そういう例外がありつつ、4調の場合は普通に単調ですね。で、3調に行く場合、長調になりますね。同じく6調、7調も長調になってしまうという風に、各音度調に転調するときに、その調が長調なのか単調なのかっていうことがね、芸大和声の表記方法だとパッと見分かりづらいので、覚えとかなきゃいけないっていうデメリットがあります。こういうところはジャズの表記方法の方が融通が利くと言ってもいいかもしれないですね。さあ、で、ここでウルトラ難しいポイントは一応終わりまして、転調の話は終了です。次、ちょっと変な和音の話をしていこうと思います。情報変異和音と下方変異和音ですね。まず5の和音っていうのを考えます。この5の和音の第5音が上がった形ですね。この G オーギュメントの和音を5の情報変異、5の上変という風に言って、このね、微妙な差なんですけど、上向きの点をちょんとつけるという風に表すんですね。でこれは5度7でも同じです。5度7。5度7の上変。G のオーギュメントセブンスですね。で、今度は逆に、第5音がフラットする半音下がっちゃうというパターンを考えるんですね。こうなると、ジャズ的には G フラット5っていう風に表すんですけども、芸大和声では、この下向きの点をつけるんですね。そして5の下方変異和音、5の下変と呼びます。5度7も同じ。5度7の下変ですね。で、この上変和音、下変和音って別に5の和音以外にも使うんですね。こういう風に使うことがあります。この時一瞬この和音が1の上変になってますね。そして、
こういう時も、この和音が一瞬だけ1の可変になってます。はい。で、どんどん行きましょう。次に例外的な和音の話をしていきます。メジャーキーの時とマイナーキーの時で、固有和音、1,2,3,4,5,6,7の普通の何もつかない無印和音の中に、ディミニッシュの和音が1個ずつ混ざってますよね。C メジャーの時には、7の和音として B ディミニッシュ。C マイナーの時には、2の和音として D ディミニッシュがありますよね。このディミニッシュの和音っていうのは、なかなか扱いづらいものです。なので、このディミニッシュの和音の構成音をちょっとだけ変化させて扱いやすい和音にしたっていう和音があるんですね。C メジャーの時の7の和音の第5音をシャープさせた和音、つまり B マイナー。これを変異7の和音と呼んで、こういう風に書きます。まあ、正直あんま使わない和音ですね。大事なのはこっちです。C マイナーの時の2の和音、D ディミニッシュの根音を半音下げて、D フラットメジャーの和音にしたもの。これをナポリの2と呼びます。で、2に斜線で表すんですけど、斜線の向きが左上から右下っていう斜線ですね。右上から左下の斜線だと、根音省略の形の記号になっちゃいます。で、実はマイナス2って書いても表すことができるんですね。僕は普段、こんな風に書けるフォントを持ってないので、こっちの書き方で書いてます。このナポリの2の和音っていうのはクラシック音楽でよく出てきますね。はい、そして次、不可6の和音、不可四6の和音に行きます。6の和音ですね。C メジャーキーで4の和音を考えたときに、普通は F メジャーの和音になるんですけども、ここに第6音を加えたとき、F メジャー6になっちゃいますよね。この第6音を加えちゃった和音を不可6と呼びます。で、プラス6っていうのをここに書くんですね。ちなみにこの和音、2度七の第1点階形と全く同じ形になります。ただそれを2度七の1点と呼ぶか、4の不可6と呼ぶかは、場合によるんですね。で、不可6の和音だけじゃなくて、不可6した上で第4音も追加しちゃった和音っていうのがあるんですね。これを不可四6と呼びます。すごい響きになるんですけど、一応これはれっきとした和音なんですね。で、ただ、不可四6の和音はそのままだと、この音めっちゃぶつかってて響きが悪すぎると。第5音を省略することが多いです。第5音を省略した不可四65小の和音をこういう風に書くんですね。この斜線、これさっきまでは根音を省略するっていう意味の記号として使われてたんですけど、不可6の和音や不可四6の和音に使われるときだけは第5音を省略するっていう意味になります。これ非常にわかりづらいですよね。あんまり良くない習慣だと思いますけど、とにかく4の不可四6の和音はこうなります。はい。で、この和音、ジャズ的には Bm7th フラット5 on F という和音としか書けないんですけど、芸大和声ではこの和音がね、4の和音、サブドミナントとして働くっていう不思議な現象が起きます。で、そして、不可6の和音の第6音がシャープするっていうことも起こるんですね。この和音のことを、こういう風に書くんですね。4不可6上辺。で、これも良くない習慣で、さっきまでこの上向きの点、情報変異のこの記号って、第5音が情報変異するっていう風に使ってたんですけど、不可6、不可四6の和音に使うときだけは、第6音が情報変異するっていう意味になるんですね。で、この和音っていうのは、ジャズ的に書くと、F7th になるんですね。要は、こういうことですよね。F7th になるんですけど、芸大和声では、これは第7音じゃないと。シャープした第6音だという風に解釈をするんですね。はい。で、単調でも同じ和音が出てきます。F-6 の和音、4の不可6ですね。そして不可四6の和音もやっぱり出てきます。F-6 シャープ11と。で、この単調の時に不可四6を使う場合、第4音がね、これ、和声的単音階の音になるのが注意ですね。こうじゃないんですね。こうなんです。なので、不可四6の5小をすると、F ディミニッシュセブンスになっちゃうんですね。これ4の和音として使うことができます。さあ、だんだん終わりが見えてきましたが、次、補足低音の話ですね。こういうコード進行があります。ここでね、低音がずっとバーンと伸びてると。なんだけど、上で和音が変わっていくんですね。こういう補足低音のシーンは、こういう風に書くんですね。まず、低音で伸びてる音は、これは主音1の音ですから、1って書きます。で、こういう大括弧でくくって、上で鳴ってる和音を書きます。4、3、2、1かと。4、3、2、1と。で、ここの
補足低音が起きてる時には、低音の音ってのは絶対この音になってるに決まってるので、展開形は書けません。第二展開形とか書かないんですね。で、ここで伸びてる音がこの時もし属音だったら5って書きます。で、まあこういう風に、この補足低音の音書いてカッコでくくるっていう方法もあるんですけど、まあ、どうせ一瞬しか補足低音しないんだからめんどくさいという場合には、和音の下に直接音を書いてもいいんですね。1乗の4とかね、1乗の3みたいな、そういう風に書いてもいいんです。で、次。偶声和音の書き方です。偶声和音っていうのは、非和声音のせいで偶然一瞬だけ生まれてしまう、特に機能がない和音のことです。で、ジャズには偶声和音っていう考え方が僕の知る限りありませんので、全部こうやって律儀に和音進行書いちゃうんですよね。ちょっと聞いてみますね。こういうコード進行があった時に、ジャズだとこういう風に書かなきゃいけません。なんか変なコード進行だなーって思いますよね。芸大和声の場合は、いや、まずここの部分っていうのは、この2つ、これは異音だと。だから、この和音の本当の形は、こっちだ。ただのドミソだと。つまり1の和音ですね。だから1の和音。で、その後、こういう風に行くんですけど、ここで音がね、なんか揺れてる。揺れてるけど、別にこれは無視していい。なんでかっていうと、これはただの刺繍音だからですね。だから5の和音だと。で、普通に5度71という風に解決する。っていう風に分析するので、ただの1、5、1です。で、ここで、イオンのせいで、F 音 C っていう変な和音が生まれてると。で、これは分析すると4の2点になるけど、これは4の和音の機能を持ってませんよね。イオンのせいで生まれたただの異和音なので、上のところにこうやって書くんですね。これが偶声和音です。絶対値の記号みたいな、こういうただの縦棒で囲って書く。これはまあ、メモ書きみたいなもんで、別にここの和音が4の和音だという風に言いたいわけではないんですね。ここの和音はあくまで1の和音。で、偶然見た目が4の2点になってしまってるんですね、この瞬間は。で、同じように、ここでも、この瞬間の和音が、なんか見た目、純3の和音の上辺の1点になってるんですけど、これはまあ、別に普通に5の和音のままだよねと。で、まあ見た目がここで一瞬純3の上辺1点になってるから、まあメモ書きで書いておこうかなと。こういうのが偶声和音の書き方です。この考え方は、ジャズマンもぜひ取り入れていいと思います。なんかこんな風に書くのもうバカらしくないですか？こんなコード進行なんだってなっちゃいますけど、違うんですよね。コード進行は別に C、G、C ですよ、ただの。偶声和音の書き方で、いや、この和音に意味はないよねって書くことで、より本質的な音楽の理解ができると思います。はい。で、もう一個偶声和音の書き方を紹介しておきます。これジャズでもよく出てくるコード進行ですよね。C、C ディミニッシュセブンス C と。真ん中にディミニッシュセブンスが挟み込まれてるんですけども、芸大和声では、この真ん中の C ディミニッシュセブンスに意味がないと。要するに刺繍音。これ刺繍和音だから、結局1の和音が続いてるだけだよねと考えるんですね。でこういう偶声和音として出てくるディミニッシュセブンスの和音っていうのは、クラシックでは結構あるので、こういう特殊な記号を書きます。7の斜線で、その下に、下になってる音は何かと。この場合は主音がずっと伸びてるので、主音上のディミニッシュセブンスだよという風に、こういう風に書くことが多いですね。はい、そして最後にズレ和音の書き方を紹介しておきます。C メジャーキー波長長で、ただの5、1というコード進行を考えるんですね。はい。G7 C ですね。で、この G7 の音がずれることがあります。下に半音ずれると G フラット7になりますね。問題なく C に解決できると考えます。で、こういう時に和音の左側に矢印を書くんですね。下に半音ずれましたと。これがずれ和音です。で、同じく上にずれることもできます。G シャープ7 C ですね。このズレ和音という考え方もジャズには存在しません。近代的なフランス音楽なんかを分析してると、このズレ和音っていうのはよく遭遇するんですけど、こういう発展的な和声というのもあります。さあ、以上で表記方法はざっと一通り解説しました。もうなんか最後の方はすごい発展的な内容になってしまったと思うんですけど、やはりこういう表記方法、すなわち言語っていうのはね、その世界観を表してますから、このジャズのこの絶対的な書き方と、芸大和声のこの相対的な書き方、世界観が全然違うなって分かってもらえたら僕としては嬉しいですね。
で、こういう表記方法で書かれてるんだっていうことを理解した上で、僕の音楽ガチ分析動画を見ると、さらなる理解が深まるかもしれません。さあ、というわけで、今日はここまでですね。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではありがとうございました。